こんばんは。2018年の12月の19日20時35分です。よろしく。キツネ1号さん、和術。はい、キツネ2号さん、行こう。キツネ3号さん、和道、こんばんは。はい、こんばんは。キツネ1号さん、やった。1個目、1個目ゲット。1個目ゲットは本当のファンだからね。本当のファンじゃないと1個目ゲットできない。キツネ4号さん、こんばんは。はい、こんばんは。放送を待ってたという姿勢がね、1個目を生むんだよ。和道の放送を待ってたという姿勢。キツネ5号さん、これすごい似てるよね。キツネ6号さん、こんばんは。はい、こんばんは。キツネ1号さん、前座って待っておりました。偉いね。正座して待ってた。キツネ7号さん、こんばんは。キツネ8号さん、ワドチャー、ワドツ。キツネ4号さん、洗顔タイムね。キツネ3号さん、今日ご飯なんなん。何食おうか、ご飯。何食おうか。キツネ6号さん、ワドさん大好き。花火ちょうだい。キツネ4号さん、寒いから温かいもの。寒いから温かいもの、うん、キツネ3号さん、私も和道好きやわ。キツネ8号さん、風船おじさんだね。風船で飛んで行きたいんだね。キツネ5号さん、和道大嫌い。キツネ9号さん、こんばんや。こんばんは。キツネ九号さん、処女です。キツネ四号さん、なんで水道そんなに悲鳴。キツネ八号さん、花火をもらえる杖完成しましたか。キツネ11号さん、ワドツ。はい、ワドツ。少々とか相手にするわけねえだろ、クソガキが。水道の男はい。お前、少々に価値があると思ってんの童貞だけだからな。キツネ10号さん、杖は森にプレゼント。キツネ11号さん、なんか荒れてんの。キツネ6号さん、確かに。キツネ12号さん、少々がいいと思ってんの童貞だけだよ。少々なんかめんどくさくて気持ち悪い、ケツの多いガキだから。キツネ11号さん、お前は俺たちのスタースター。いや、そうでしょ。キツネ9号さん、傷つきました。気持ち悪いババアでしょ、少々とか。臭そう。キツネ8号さん、水道が鳴いています。その声です。何にしよっかな。キツネ9号さん、16歳です。キツネ6号さん、臭そう爆笑。キツネ3号さん、今電車乗るにめちゃくちゃ走ったわ。 W 乗れたわ、うん、キツネ13号さん、ワドがいいと思って、うのメンヘラだけだよ。キツネ12号さん、この方形野郎。16歳の想像とか俺どうでもいいもん、全然相手にしないよ。
16歳の少女が和道さん抱いてって言ったら無理だよっつって爆走できるもん。臭いでしょ、臭いの、臭いでしょ、臭いよ少女なんか。臭いに決まってるじゃん。いや俺少女とかめんどくさいから絶対やだよ。君の肩が臭そう、わらわらタバコ吸ってるし。狐9号さん、性病の女よりええやろ。狐14号さん、処女は匂いよ。ねえ、臭いよ。狐10号さん、処女のあそこはメンマの匂いなんだよ。絶対やだ、処女とか。狐14号さん、汚ねえ。最低でも男5人経験したからここにおいでって感じだよね。男を5人知ってからここに遊びに来なさい。キツネ14号さん、やめろ、メンマが食えなくなった。キツネ15号さん、メンマってかバナナの匂いしたね。キツネ11号さん、のんちゃんはどうなの。キツネ16号さん、ボンってやつが解放にはどうは、弟子は育てられないから小島 GP を師匠にした方がいいって言ってた。いやもうメンヘラだからほっといていいよ。キツネ1号さん5人も。キツネ6号さん、なんで処女アピールしたのか気になる。わかんない、なんかモテると思ったんじゃないの、処女だって言ったら。キツネ8号さん、処女の少女の症状を言うね。キツネ9号さん、ボンキモい。キツネ10号さん、小島も似たり寄ったり。じゃ小島師匠でいいんじゃないの。キツネ16号さん、メンヘラなのかよ。全然いいよこれ。キツネ11号さん、初見にないかぬは。はっきり言うよ、解放が真面目に小島グランプリに弟子になるって言ったら俺即答でいけっていう。即答でいけっていう。いやボンは昔からだから、ほっといていいよ。それね、もう原因分かってんの。今日ね、今朝 LINE 既読無視したのよ。もう原因それなの。また彼氏が原因で私映画出れないのって来たから、めんどくせえからそれ昨日聞いたわと思って、俺既読無視したのよ。それが原因で、あのなメンヘラだからほっといていい。キツネ19号さん、笑い男と本は同一人物だろうが、やつは危険だ。キツネ10号さん、ドメンヘラ、ドメンヘラ、メンヘラかい。ドメンヘラだから。てかもう、もう 何年の付き合いよ。もうほっといていいよ。もうあ、何食べよう、何作ろうかな。解放とも揉めてた。狐3号さん、私はメンヘラなんかな。3号が誰か分かんない。狐8号さん、解放を渡すときは遺跡金で花火一発もらわないと割に合わないよ。いやいい、狐17号さん、むしろ俺が花火一発あげるからっていうレベルでしょ。今日花火もらってないね。狐14号さん、笑い男って女じゃなかった。女だよ。狐11号さん今日花火もらった。今日もらってない。何作ろうかな。キツネ15号さん、解放は脳みその手術は約やった方がいいわ。キツネ3号さん、ノンラブってもう来てへんの。ノンラブ来てないよ、うん、ノンラブはもう来なくなっちゃった。キツネ8号さん、味付け卵作ろうよ。味付け卵。キツネ11号さん、こうやって配信者って本当に亡くなったの。もう死んだよ。キツネ14号さん、のんちゃんとのんラブって同じ人。キツネ3号さん、そうなんや、よかったにゃ、わらわらわら。キツネ6号さん、花火をプレゼントしました。花火ありがとう。キツネ4号さん、え、昨日も6号さんが投げてくれたんだよな。ありがとうございます。おお、いつもありがとね。いつもありがとう。この人いつもくれる、気前のいい人なんだよ。ありがたいよ。キツネ10号さん、ユイガの彼女ものんちゃん。キツネ3号さん、花火、え、日野の星パチパチパチ星。キツネ14号さん、え、同じなのか。
狐25号さん、エセアカ引退か。マジで、マジで言ってんの。狐4号さん、花火ありがとう。狐11号さん、葬式行ったの。俺は葬式、観光総裁誰の全員断ってる。キツネ8号さん、ね、モンラブってことは元より私は愛さないということだからね、なんてね。キツネ3号さん、モンラブとモンちゃんは違うよ。キツネ14号さん、嘘だよ、エセアカヘラってるだけ。なんだ。キツネ21号さん、ボス豚挨拶しろ。ご飯何がいいかな。キツネ22号さん、速報安倍晋三さん自殺。キツネ21号さん、黙るな。何作る？ご飯何がいいかな。米炊いとく一応。キツネ19号さん、初見です。キツネ21号さん、黙るな怠け者。キツネ11号さん、筑前者。キツネ21号さん、怠け者。21号うざい、どっか行って、他行って。次ブロックね。何作ろうかな。キツネ4号さん、米炊いてから買い出し行こうよ。じゃあ米炊こうか。キツネ15号さん、マックはどうだ。マックは自炊じゃないよ。キツネ15号さん、筑前者スピアナ。キツネ22号さん、速報安倍昭恵さん後追い自殺。キツネ11号さん、でもしたら3日間蓄前者になるよね。キツネ8号さん、混ぜご飯のそ入れて混ぜご飯。キツネ16号さん、蓄前者美味しそうだった。もう1回作る。キツネ7号さん、無理だと思うけど解放がリスワン狙ってます。キツネ14号さん、速報アイラの花火シティちゃん引退。キツネ21号さん、黙れクソ豚。キツネ5号さん、のりことセックスした。キツネ11号さん、最近してないな。キツネ2号さん、2ヶ月ぐらいしてないな。今1だったよ。セックスレスだね。のりこと俺はセックスレス。キツネ21号さん、ダイエットしろ怠け者。キツネ4号さん、セックスレスだね。そうだね。まあいいのよ。俺もノリコも年だからさ。キツネ17号さん、解放の料理食べてやれよ。やだよ。キツネ21号さん、食写真食写真しやがて。キツネ23号さん、本当にふわっちで食べていけるの。キツネ14号さん、セックスもめんどくさくなるよね。キツネ10号さん、解放の料理はマジ無理。無理だよね。キツネ8号さん、セックスがなくなってからが本当の愛で出川哲朗が言ってたからね。キツネ11号さん、なんで解放ってやつ汚いの。キツネ21号さん、くちゃしんくちゃしんしやがてこの豚野郎が。キツネ24号さん、病んでるのか大丈夫。キツネ4号さん、別にセックスしなくても生きていけるし。キツネ10号さん、解放のおにぎりはもっと無理。キツネ25号さん、解放すべて無理。キツネ21号さん、ダイエットしろオス豚。キツネ11号さん、解放って男。キツネ21号さん、豚野郎が。マジで畜生前任にする。キツネ19号さん、解放が痩せて美人になったな、抱きたい。キツネ25号さん、あいつ男か。キツネ11号さん、畜生者。畜生にする。キツネ11号さん、食べてるとゴミたい。キツネ21号さん、独り言喋るな怠け者。キツネ4号さん、畜生者飽きてない。キツネ14号さん、解放の酢豚は完全無理。だって煮るだけじゃん。こんなの料理じゃないでしょ、筑前煮なんか。キツネ21号さん、豚の煮りゃいいんだから。キツネ11号さん、じゃあ筑前煮と今日はお酒かな。キツネ24号さん、結局今日は酒。小島グランプリかカズミチどっちが本当の師匠なの。キ
狐26号さん、お酒飲む？出演者は佐野の得意料理だぞ。狐21号さん、黙れ豚のりこ。狐8号さん、いや俺もう筑前社飽きたの、おでんがいい。狐21号さん、黙れ豚和道。狐14号さん、筑前社飽きた。狐21号さん、豚野郎が。狐11号さん、飲みましょ、酒雑。狐19号さん、解放、偉人役で映画出して。狐4号さん、熱燗飲みたい。狐10号さん、佐野はロブに。酒雑やる？狐7号さん、お酒買いましょう。よかった、梅酒買う。梅酒。狐21号さん、黙ってろ、お酢豚和道。狐11号さん、筑前社とお酒で酒雑、最高、楽しみ。狐14号さん、調子に乗るな豚野郎、バイのりこ。狐4号さん、梅酒甘すぎ。狐27号さん、こんばんは。狐28号さん、このイラストうまい。狐29号さん、くんに、オンマイマインド。狐8号さん、あのひそかを探してるんですけど、あなた知りませんか？狐21号さん、しゃべるな、ニューバーク和道。狐11号さん、酒雑は通常枠にして。狐27号さん、194,136個目、オーナメント、キャンディーを3個プレゼントしました。なんかね、俺ね、命令されるの嫌いなんだよ。サプリとか小島グランプリとか考えてみろよ、誰が喜ぶ？悪いんだけど、なんか、俺に命令しないで。ここはリスナーの枠だ、和道はされ。狐21号さん、ワーフ和道。狐14号さん、エセアカヘラリナカ。狐11号さん、すいません、荒れるから通常枠の方がいいかなって、ごめんなさい。狐23号さん、それあなたの都合だよね。狐さん、さ、狐が嫌いならどっか行けなよ。狐21号さん、ヒゲボーボーの和道。気分悪いわ。狐4号さん、酒雑楽しみです。狐30号さん、狐にしたら命令される率 100% ね。狐14号さん、解放がコメントしか読まないのはなぜ？狐28号さん、狐専門です。狐3号さん、モンラブからさよならってライン来た。狐21号さん、働かざるの食うべからず。狐31号さん、和どつ。狐29号さん、松葉崩し、大名医。狐21号さん、黙れ豚。狐4号さん、和どさんのやりたいことを拝見したい。狐14号さん、解放って下ばかり向いてる。狐31号さん、モンラブ死亡説。狐21号さん、働かせるものとべからず。狐11号さん、ごめんなさい。狐23号さん、狐にしなかったらカソカソじゃんわら。狐30号さん、パパアンチで言ってるんだよ、何がね。狐28号さん、ロンって人は4部だの。狐21号さん、働かざる者食うべからず。狐21号さん、お酢豚挨拶しろ。狐14号さん、モンラブ、和道の押しマークつけろ。狐21号さん、ヒゲボーボーの鉄野郎が。狐15号さん、和道さんは神谷普通と同列。モンラブ、面食いだ。モンラブが俺のこと押したこと一回もないよ。モンラブは他押しだもん。狐28号さん、スローライフの心得教えてよ。狐14号さん、和道の狐面白い。狐8号さん、狐枠にすると狐が枠からなあ、コンコン。狐19号さん、こんばんにゃー、ワンワンはドちゃんにニャンニャンニャー。狐3号さん、モンラブはあちこち投げるからな。狐21号さん、しゃべるな、売名和道。狐21号さん、売名和道。狐4号さん、21しつこいね。狐21号さん、売名のみ。気持ち悪いね。
くない。キツネ21号さん、円ちょうだいケチるな。あ、延長します。キツネ21号さん、このオス豚が。キツネ32号さん、この絵本とおかみて。キツネ8号さん、延長されますか。キツネ11号さん、配信やめなよ。キツネ4号さん、21病気だね。キツネ14号さん、モンラブいらないから、じいちゃんもらおう。キツネ3号さん、誰かからもらおうとかやめようよ。プレゼントしました。キツネ10号さん、21号は、人は道具じゃないから。人は物じゃないから。キツネ15号さん、21号は、老害のおっさんだよ。キツネ33号さん、くさぶってるな。キツネ21号さん、さっさと延長しろ、ケチケチしやがって。キツネ11号さん、もうお前王様かよ、わらわら。キツネ4号さん、和田さんの丁寧な食器洗い見るの大好き。ああ、丁寧かもね。よく見てるね。14号さん、あと8分。8分了解。キツネ4号さん、いつも丁寧で真似してます。癖なんだよね、俺飲食長いから。キツネ21号さん、ドケチの和道。キツネ17号さん、解放より閲覧少ない。キツネ21号さん、ドケチののりこ。キツネ15号さん、和道さんの鉄板のギャグはリス、イエス。キツネ34号さん、和田さんこんばんは。キツネ8号さん、洗剤ちょっと多めに使ってるんだね。キツネ30号さん、すげえクリスマスパーキファンタとんだ。キツネ21号さん、ノリコうるさい。キツネ29号さん、アナルのシワとシワを合わせて幸せ。キツネ20号さん、ちょっと経済に目をつくとすぐにそのモード入るから収益下がるんだよ。お前の言うとこの日の愛仲間と終わった店員と一生家賃6万5000円の王国でごっこしてろや。キツネ21号さん、和道うるさい。キツネ11号さん、この配信者は初見が好きらしいです。キツネ16号さん、21号しつけ。キツネ14号さん、飲食長言って思わず尊敬した。キツネ4号さん、洗剤薄めて使うの。キツネ19号さん、洗剤薄めるのは手が荒れないようにだね。公式の画像なの。キツネ31号さん、のりこのまんげはボーボーボー。キツネ32号さん、11号さん、アンチに変わった W。 キツネ15号さん、リス、イエス、バイ和道。キツネ31号さん、のりこのあそこにハブリーズ。キツネ10号さん、どれ監視中。キツネ11号さん、のりこさん臭そう寝起きとか。キツネ21号さん、のりこうるさい。キツネ4号さん、何の洗剤使ってるの。キツネ31号さん、のりこのあそこはツルツルツル。キツネ35号さん、公主系わら。キツネ23号さん、学芸会並みの映画2年後にできるってどれ大爆笑。キツネ36号さん、お金いらんとか言いながら YouTube で金振るごと記してます。お金いらないなら YouTube 出す必要ある？ないよね。ってことはお金いるんだよ、和道ちゃん。キツネ37号さん、北が前ゲイタと申します。キツネ14号さん、白髪だからバイパンにした。キツネ8号さん、ふわふわと大きく飛んでいきたいな。キツネ17号さん、のりこ風呂入らないから匂い。キツネ11号さん、配信者って大変だね、何でもかんでも言われて爆笑。キツネ31号さん、酸っぱそう。キツネ15号さん、どれはランカズよ、見てえな顔で気持ち悪いね。キツネ31号さん、のりこのあそこにハブリーズ。キツネ29号さん、千葉県立君に学園高校。キツネ30号さん、メガネ外したら。キツネ21号さん、配信者って楽だね、何でも勘でももらえて。キツネ33号さん、藤岡弘の画像でしこってくるわ。
狐11号さん、通常枠より狐の方がご値段多くて最高だね怠け者。狐10号さん、男性。狐38号さん、首ついたの。狐17号さん、ドリコ口パクパクゴブリン。狐4号さん、モンちゃんのこといろいろ言うのやめなよ。狐11号さん、配信者って楽しそうだね、好き勝手やれて。狐35号さん、ドリコ整形しすぎて風船おばさん一歩手前になってるやんばら。狐8号さん、ドレジーはロリコンだからぬあ。狐15号さん、ドレはダンカズヨみたいにレポーターの仕事やった方がいいわ。狐10号さん、ドレはショタコンだよ。狐14号さん、この T シャツはハミマ。狐23号さん、いつもアイテム来ないのに生活できるの不思議。狐21号さん、ひもかずみち。狐21号さん、ひものりこ。狐30号さん、のりこの悪口出るのは仕方ないだろ。狐29号さん、どれが稲子を駅伝バックで走りながら皇居一周。狐17号さん、のりこヒアルロン酸化に打ちすぎ。狐37号さん、どうも北が前ゲイタと申します。狐14号さん、のりこ地主だろ。狐11号さん、どうせ通常枠に切り替えるからね、こいつ命令しないでとか言っとき、次は通常枠やりまあすって。狐35号さん、そういえばサッティボンってリスナーが解放派はどうより小島グランプリの弟子になった方が大きくなれるって言ってたぞわら。狐10号さん、和道笑わせたい。狐14号さん、のりこ顔に表情ないのはなぜ。狐15号さん、和道さんは配信へすごい人なんだぞ。狐8号さん、アイテムを投げたら相手も気持ちいいね。狐29号さん、どれとキューちゃん牧師のシックスマイ。狐11号さん、そうなんだ、お父さんお母さんも配信業なんだ。狐36号さん、お金いらんとか、ホームレスになってもいいとか、ホームレスの気持ちも考えろよな。この人は人の気持ちもわからないクズです。みんなにいい顔して、夜中になると閲覧が少なるため、顔が強がります。ご注意を。狐4号さん、のんちゃんは芸術家、凡人には理解できないんだよ。狐14号さん、どれの筑前に食堂。狐10号さん、奴隷と佐野のぶつかり稽古。狐11号さん、36号パチパチ。狐17号さん、のりこは通信大学卒業だからわら。狐35号さん、のりこは基本的に嘘つきわら。ほらみんなの稲荷を差し出して。狐35号さん、嘘つき風船おばさんわら。狐11号さん、映画やるとか言ってるけど絶対無理爆笑。狐15号さん、樹花は穴子、陛下は孫子、配信家は和道。狐8号さん、ワドちゃんの初見とのやりとりトーク笑っちゃいました。狐29号さん、ドレッド、佐野のパンツボキス。狐35号さん、皆さん、風船おばさんで検索してみて、未来ののりこが見れるを。狐4号さん、ネイル話も受けました。狐39号さん、お前らのんちゃんの悪口言うんじゃねえよ、GMKZ どもが。狐14号さん、どれが本当は38歳だったら笑う。狐11号さん、ついに喋らなくなったよ、あごひげが土いちちつ。狐32号さん、冬は米と具のつらいよね、手が赤くなる。狐
狐33号さん、もんちゃん48歳って聞いてびっくりしたわ。狐36号さん、しかもお金いらないとか言うくせに映画作ってお金で売るのはなぜ？ほら、やっぱり金がいるでしょ。やっぱりこの人は強がってるだけ。お金いらんとか言いつつ閲覧集めるクズです。狐11号さん、さっきからずっと洗ってるの？大丈夫？あ、米研いでるよ。狐40号さん、とうとう顔出しなしかよ。狐4号さん、デート部のも丁寧で本当に尊敬します。狐10号さん、どれって小指の爪伸ばしてるよ。狐11号さん、チーム手づかず道。狐14号さん、無洗米を欲しいものリストに入れろ。狐39号さん、ワドは潔癖症なんです。狐31号さん、トルコのあそこにハンバーガー。狐35号さん、33号はじめは15歳くらいでしごまかしてたわら。狐15号さん、ジュカはアナコ、エイカは孫子、配信家はカズミチ。狐29号さん、どれ、ワーキングプアで首吊る。狐11号さん、みんなはリスナー？アンチ？どっち？狐17号さん、のりこの食べ方汚い。狐4号さん、どうせなら美味しく食べたいもんね。狐14号さん、俺、かこい。狐19号さん、和道は反省してるらしく自ら公主刑しました。狐15号さん、ポンチ。狐10号さん、この読み上げの女の読み方、面白くない読み方するから嫌い。狐39号さん、狐にすると一コメント走るなあわら。狐33号さん、ミンが監督に毎日100円のアイテム投げたら裕福なるのに。狐14号さん、ボンチわらわらわら。狐30号さん、もんちゃんのことわく言わないで、は気持ちわかるよ。でもさ、こいつのりこを配信ネタに出しているから仕方ない。狐41号さん、首吊ってるのかと思ったら風船で浮いてるのね、わら。狐42号さん、サマーズ大竹の絵ですか。狐35号さん、33号そうなるとのりこが不幸になるよ。狐10号さん、ババアどもうるせえよ。狐33号さん、35号マジ。狐36号さん、この人はこの世にお礼がいらないという人です。この人は人の気分を悪くする人間です。お礼がなくなったらこの世は成り立ちません。なぜ成り立たないか、それはこの世に笑顔が必要なんです。狐39号さん、ワド無口で草。狐3号さん、ヤンツバ。狐43号さん、生姜医者手帳を国へ返納しろ。狐14号さん、監視言語の絵描きが描いたんだろ。狐35号さん、33号なんでそうなるかわかる？狐29号さん、今ラチオ、オンマイマインド。狐33号さん、35号なんで？狐35号さん、10号ババアじゃねえよ、男だよ。狐17号さん、のりことか絵本はいくらブスとか BBA とかゴミって言ってもいい、何言ってもいい。狐10号さん、35号それはすまん。狐30号さん、彼女います。だけにして配信に出したら病気が悪化するぞ。狐31号さん、ニューヨーク州で思考用たまるま合法化。狐30号さん、彼女います。だけにしとけよ。狐44号さん、まだ生きてるの？諦めるよ。狐11号さん、みんな仲良くやろうぜ。狐10号さん、35号以外のババアうるせえよ。狐35号さん、33号のりこがあっさり捨てられるからさ。狐14号さん、大丈夫マイフレンド。狐11号さん、俺男。狐31号さん、ニューヨーク州で思考用朝合法化。狐4号さん、ご飯オッケー。狐10号さん、11号それはすまん。
キツネ14号さん、僕らはみんな生きている。よいしょ。キツネ4号さん、買い物行こう。キツネ11号さん、弾み地狂い始めた、歌い始めた。キツネ36号さん、まあ、こんなクズな人間にこびるのもありやけど、こびてるお前らが恥ずかしいからな、それだけは言っとく。キツネ29号さん、どれ、稲子の肉弁気になる。キツネ3号さん、みんな仲良くって名前のリスナー最近見ないな。キツネ33号さん、紐やったんか。キツネ30号さん、夕飯遅いな。キツネ11号さん、いや朝飯、朝飯。キツネ14号さん、ドラムだけは行かないでくれ。キツネ31号さん、ニューヨーク州で思考用朝合法化。キツネ32号さん、14号嫌い。キツネ10号さん、35号と11号以外のババアうるせえよ。静かになったかな。おい、静かになったね。お疲れお疲れ。キツネ44号さん、こいつ基本的につまんでれんだよぬあ。キツネ45号さん、どれが嫌いは道仲良くしないでくれ。捨て頃出るよ。キツネ12号さん、捨て頃出るの。キツネ31号さん、ワドツ。キツネ4号さん、急に静かお疲れ様。うん、いやだから2人が荒らしてるだけだから。ブロックしてくれ。こんなもんだよ。あ、ブロックした、ブロックした。キツネ46号さん、動画見たい。キツネ47号さん、ワドツ消えろ。キツネ12号さん、捨て頃頑張れよ。捨て頃頑張る、いや頑張らない。キツネ45号さん、誰と戦うの。みやび、みやびさんじゃないの多分ね。みやびさんでしょ。キツネ4号さん、わらわら頑張らないって。いや頑張るのだるいじゃん。キツネ48号さん、キツネで手抜きか。え、キツネ17号さん、ワンパンでダウン。キツネ12号さん、みやび嫌いだから頑張れ。キツネ4号さん、だるいことは無理にやっても何も生まれない。キツネ14号さん、みやび見たら本当に小さかった。キツネ46号さん、みやび好き。みやびさん好きなんだ。キツネ30号さん、はい、負ける前にだるい言っておくんだろ。キツネ14号さん、みやびには勝てる。キツネ12号さん、膝蹴りで勝てる。キツネ4号さん、お買い物行くの。行くよ。キツネ45号さん、和道はリラックスさえできれば余裕で勝てる。キツネ4号さん、何にしようかなねえ。キツネ14号さん、みやびのなんとかって歌が面白い。キツネ4号さん、何が冷蔵庫にあるの。いや大根と人参があるから。キツネ30号さん、みやびドーピング検査で出場できない。大根と人参、明日頃ドーピングありだもん。捨て頃は覚醒剤でもコカインでも何でもありだ。キツネ49号さん、つばくそ無料モニターで整形。待って、この30号うぜえからブロックする。
しゃ、スーパー行くか。スーパー行くか。しないよ。行きます。寒い。安くなってんじゃない？バーブンで。うぅ、っていうかさ、 AF 絶対俺残念だなと思う。近藤組長まだ覚醒剤やめてないでしょ。あれもうさ、気づい、なんつうの、バレてないと思ってんの本人だけじゃん、うん、もうさ、 目がさ、親指外向いちゃってるんだよね。そうなんだよね。なんだろう、わかる？あのシャブ中特有のさ、俺はやってないよって、やってるよね。で AF もさ、っていうことは AF もってもうこれ確定じゃん、シャブ中カップルってさ、うん、いやクマひどいもん。でそれも前回逮捕された時もお風呂に10時間ぐらい浸かりながら雑談やってたの。目バッキバキだよね。そうで本人はバレてないと思ってるんだけど、お風呂に10時間浸かりながら熱湯になんか雑談ずっとやってたりすんのよ。 AF と付き合ってるよ。いや AF も確定でしょ。だって AF 急にやってたもん。いやまあ来年また動くだろうね。もうサブ中だって近藤組長もう何回目よ。あれもう抜けないよ多分。もう癖になってると思うから、一生無所と出入りだろうね。また懲りずにやってるなとか思ったもん。ああ。いや俺別に見るときは見るって言うから。あ、鼻整形したんだ。綺麗になったよね。AF 汚いからね、昔からね。ないルートって。え、お酒いらなくない？別に。なんか酒飲みたくないんだけど。酒雑やめようよ。いる？何のガサ？ああ何、近藤組長のところに。そんな早く入らないよ。裏取るから警察は。うん、コーヒーにしよう。いやそんな早くガサ入らないよ、現行犯以外だったら。あのガサ入るのって令状取るのすごい時間かかるから、ほぼ確定じゃないと、もう証拠バッチリ掴んでないと動かないよ。
日本の警察はもうほぼガチガチに証拠を固めるから、まあ、いや泳がすんじゃないの。いや泳がせてるってる、泳がせてるとかじゃなくて、なんだろう、いやいや、あれはもうそのうちとにかく捕まるよ。だってあんなのもうシャビやってるのなんか目に見えてるし、リスナー多くなっちゃってさ、また逮捕させようとしてんだもん。だからね、あのもう時間の問題だよ。年末はないと思うけどね、来年だと思うよ。来年の春先ぐらいにはもういないと思うよ。はい、お疲れ。スーパーマーケット。ここね、新宿。あのね、暗い道なんかない。懐中電灯なんかいらないよ。茨城じゃねえんだから。茨城とか静岡とかお前栃木じゃねえんだから。そうだね、今回の捨て頃で捨て頃3連敗する男が1人現れる。田舎の方ほんと街灯ないからマジで見えないからね。旅配信やった時びっくりしたもん、これで。コンビニまで40分とかザラだからね。寒い。あのさ、新宿なんだってここは。お前が思ってる以上に明るいから。お前超面白いんだけど。超面白い。いや、東京も車社会だから、東京も別に車社会だから。いや面白い人いるな。あのさ、あのさ、あのさ、こんだけ明るいんだけど、こん中で懐中電灯持ってたらアホでしょ。懐中電灯いる。で、お前、あなたの知ってる車社会なんだけど、こんだけ明るい中で懐中電灯持ってたらアホでしょ。スーパー行くだけです僕は。いらない、いらない。あの青森とかじゃないから。明るすぎっつって、東京すげえっつって、うん、あー面白い。イノシシなんか出ないよ、出ないよ。ほらな、ほんと眠らない街って呼ばれてんのにね。上下黒だから出ないよ。いや昼間だよ、眠らない街だから、
昼間だよ。どういうことだよ。懐中電灯持ってけって。よいしょ、延長します。ホストはこの辺歩いてない。ホストはね、向こうもっと逆側の方に住んでるから。この辺はあのソフトオンデマンドとかの本社がある方だ。だどうしたかっていうと風俗嬢っていうかね、AV 女優、綺麗な AV 女優がいっぱいいる。この辺はもう AV 女優のメッカだから。いやだから人間が住む町じゃないよ。がなりさんだって俺バーやってる時に俺が出勤じゃない時に来たって言ってたし、がなりさん結構目撃いろんなところにあるよ。目撃情報がなりさん飲み歩いてるからね。ソフトオンデマンドまだあるでしょ。うわぁ安い、人参安、人参1本21円なんだけど、多めに買っとこうかな。人参安、ピーマンも安い。何これ、なんでこんな安いんだ。いやそっか、使う分だけでいいか、買う分だけにしよう。21円人参安い。筑前煮でしょ。大根もあるから、大根、人参1本、あとあれか、椎茸だ。でも周りから見たらスマホに向かってブツブツ言ってる白、あのやばいやつ。いや野菜安いね。レンコンは入れない派かな。椎茸、人参、大根でいいか、うん、ごぼうだね。あと レタスが安いと。生椎茸、には鶏肉だね。そうだね、まあね、まあね。てか人参安いな。うん、ダメ。椎茸が出汁が出る。やだ。あと角的食べるわ。あれ。あれ確定がないな。牛角確定どこ行った。あれ確定がねえな。なんで。あれ吉野家の確定。放送お疲れ様。はいはい、ないなぁ。牛角の角的にするか。じゃあ甘辛いって書いてある。吉野家なんかうまかったのにな。ショックだな。本名は玉ねぎなんだ。牛角の角的にするか。じゃあうまいよね。
あとごぼうか。ごぼう。ほんと、あと鶏肉か。甘いキムチまずい。うん、まあ嫌いじゃないけど全然。魚安いな。うわ安いなこれ。ブリシャブ、カレー。いやカレーめんどくさいんだよね。前の日、前の晩にやるんならわかるけど、あら汁作る。タラのあらがある。あら汁はめんどくさいから筑前煮だけでいいや。鶏肉。最高。鶏肉。ネイル来るかな。いや昨日も、いや3日間ぐらい筑前煮だけど、なんか筑前煮作れって言うから、いやいいよっつって筑前煮。おかず何にしよっかな。エビフライにしよっか。エビフライとカキフライにするわ。あ、金持ちだね。成城石井とか。エビフライ食うわ。エビフライ。生野菜食べた方がいいかな。里芋入れないよ。腹立つな。生野菜食べた方がいいかな。野菜いらないでしょ。いる？いらない、いいよ。やめよ。もう野菜なんか、野菜なんか何年食ってねえかな。野菜なんかもうすげえ食ってないよ。あ、分かった。じゃあ帰りに野菜生活スープ類だから筑前煮のスープ飲めばいいよ。え、っていうかあれだな、めんつゆあんのかな。そういえばめんつゆあるのかな家に。めんつゆなくても確定って作れるっけ。え、ねえねえ、みんなめんつゆなくても確定って作れるっけ。え、どうだっけ。いっか。何かを。あ、飲み物か。
野菜ジュースの。え、めんつゆ使うよ。めんつゆ、むしろめんつゆだけで作ってたけど、俺。めんつゆドバーで終わりだったけど。え、めんつゆドバーじゃないの。違うの。いや、なんでスーパーのコーラって安いんだろう。半額なんだけど。コーラ買おうかな。コーラ1本買うか。あ、ヤマサいいね。ありがとう。はい。4番。お支払い方法を選んでください。はい。どうも。お金を投入してください。え？どういうこと？どういうシステムよ。レジのおばさんの仕事がどんどんなくなっていくな。ね。は？あ、俺アイテム欲しいとか言ってねえから消えろよ。お前だわ。お前が意識してるだけだわ。リスナーからアイテムくれくれしねえわ。え、キツネ枠なんでやめんの？え、これどこだ？だってキツネ枠やめようよっつってさ、じゃああんたコテハンでコメント書いてんの？やりたいようにすればいいじゃんな。コメント書いてねえでさ、ずっと見てるだけじゃん。キツネの方がコメント盛り上がるからキツネやってんのにさ、あんたの都合でなんでやんないといけないんだよ。だったら買い取ってくれよな、うん、あのドレさんは断肝塾全般 NG。ドレさんは断肝塾全般、オフィス来たの全般 NG でしょ。二度とないよ。
延長代でよくそんなこと言えるね。延長代でよくそんなこと言えるね。延長代は、延長代っていうのはあくまで少量だから、投げて当たり前だから。あんたもう来なくていいよ。例の件って何？誰？なんか LINE が溜まりまくってたわ。 LINE 返してた。冷てえ男うるせえよ。なんでリスナーの言うことって。お前らがじゃあ俺の言うこと聞いたことあんのかよ。じゃあ今すぐ花火100発投げろ、ゴミが。21号よ、少しはリスナーの言うことぐらい聞いたら。おめえが俺の言うこと一回でも聞いたことあんのかよ、ゴミがよ。調子乗ってんじゃねえぞ、本当に。何がリスナーだよ、ゴミが。てめえなんかリスナーでもなんでもねえんだよ。不満なら他行け。リスナーにこびるの大嫌いだから。スーパー今日アイテム吸ってんな。アイテム少ねえな。なんだこれ。
何なんだろうね、あの自分の考えを押し付けるんだったら自分でやればいいのにね。なんで強制するんだろう。うるせえよ、消えろよ。なこいつ。はい、ブロックです。さよなら。もう二度と来んなよ。はい、お前もブロックです。さようなら。アイテムくれる人は黙って投げるよ、うん、アイテムくれる人は黙って投げるよ。普通に応援してくれ。こういう口出すやつなんかアイテム絶対くれないから。無視無視。そう、口ばっかりのやつ、あの金出さないやつほど口出すから。もう分かってんだよ。ほっとけよこんなの。応援でもなんでもねえんだから。いや、帰り。あ、家帰ったら料理だね。
料理配信はしないよ。多分ね、飛ばされていくっていう解釈をしてるのはね、多分俺の枠見てないにわかリスナーだね。俺の枠見てた人だったらこの絵の意味がわかるから。お前俺の放送見に来たっつっても支援してねえじゃん。来なくていいよバカ。バカじゃないの本当に。金投げてから文句言えよ。嫌いなんだよ金投げねえやつほど文句言うから。お前のために放送やってんじゃねえんだからよ。金投げてから文句言おうな。説得力がねえから。お前のために放送やってんじゃねえんだから。お前がいくら投げたんだよ。じゃあ言ってみろよゴミがよ。言えよ早く。いくら投げたんだよ今までに。なんでてめえの都合で放送やんねえといけねえんだよゴミがよ。昔の僕は仕事に100万200万投げてから文句言えよ。100万200万2万3万ぐらいでガタガタ抜かすな。小せえな。2万3万でガタガタ言うやついらないから。投げなくていいそういうやつは。100万200万投げてから言えよ。本当に失礼だよ。いい見なくて別に。